JC 相模原ラジオ2018。いい曲を聴いた後に、はい、今度さっきのチラシの、サンバとボッチャがこのチラシに載っているんですけれども、今度ボッチャのことを、別のメンバーの方がご紹介してくれるということなので、はい、では、自己紹介またお願いしてもよろしいですか。はい、お願いします。はい、私桜祭り担当している委員会の会計幹事をやらせていただきます横尾と言います。僕はお花の先生ではなくて、普通にお花を売っている花屋さんを花屋さん、はい、お花の先生惜しかったね。はい、やってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。ではまず自分ボッチャって、あまり聞いたことがないんですけれども、ボッチャについて一度ご説明していただいてもよろしいですか。うん、はい、それではそう、説明させていただきたいと思います。ボッチャっていうのがですね、パラリンピックの競技になっておりまして、まあ、基本的にはパラリンピックなので障害を持っている方たちのスポーツということになるんですけども、この間のピョンチャンオリンピックでちょっと話題になったカーリングにちょっと似ているような感じで、ターゲットになるボールというのが白いボールがありまして、それに、3対3のチーム戦で、その的にいかに多く近くボールを集めるかというのを競うしょ競技になってます。なるほどですね。それ場所はどこでやられるんですか。いや、場所なんですけれども、先ほどあの森田副委員長からもありました、その JC のエリアでして、市役所の横と市役所の立体駐車場のその間の道の道路のところで、開催しております。じゃあスペース的には結構広い。そうですね、結構広いですね。あれ行ったらそこでこのボッチャの競技を、誰かと対戦するの、それともなんか普通に触るだけとか教えてもらうとか、そんな感じ。ですね、こちらも体験となっておりますので、3対3で、そこに来てる人たち、市民と一緒にの方たちだったりとか、JC のメンバーだったりとか、そういうところと集まった人たちで対戦するみたいな感じ で、その事前にやり方とかも教えてくれる。もちろん伝えます。なるほど、なるほど。なんか大会もあるってちらっと聞いたんだけど、大会もあるの。はい、大会もございます。ですね、大会はですね、4月の8日の日曜日の1時半から、大会を開催いたします。ちなみにこれぶっちゃけた話ね、はい、パラリンピックの競技を我々がやっても、普通のあれなんだけど、我々がやっても面白いもの。これはですね、面白いんですよ。本当こちらすごい面白くて、ちょっと一見、正直なところ言うとちょっと地味な感じに見えるんですけど、はいはいはい、これね、本当にこれ実体験でやると本当に楽しいんですよ。これね、本当にね、言葉で伝えられないんですよ。本当に何がどう楽しいか言葉で伝えて。そうですね。これラジオだから。そうだね。そうですね。すごいね、ルールは簡単なんですよ。どんなルール？ルール、さっき横尾さんも言ってたんですけど、その白いジャックボールって言われるボールに、青と赤の革製のボールをですね、だいたいそのボール 280g ぐらいあるんですけど、そのボールを投げて、その白いボールにいかに近づけるか。で、その白いボールに近い方が点数になる。あれ、基準の点がボールってことはさ、基準の点も動いちゃうってこと？あ、そうなんですよ。そのジャックボールを動かす。そこカーリングと違うね、じゃあね。そうそうそう、そうなんですよ。だからすごい作戦が大事になってくる競技。作戦。作戦。モグモグタイム入るかもしれない。マジで。うん。お菓子の支給は当日ありますか？いちご。いちご。いちご。なるほどね。そうやってまあいろいろチーム戦でやるから話し合って、でどういうふうに相手の出方を見てとか、そういうことになるわけだ。うんうん、そういうことですね。実は自分知らない体で紹介してましたけど、実は一回やったことあって。あ、そうなの。お前友達と一回行ったことあって、体験ブースに。へー、めちゃくちゃ盛り上がった。本当。ただね、あれね、周りで見てる人はね、そこまで見てる人がわーわーちよりやってみると意外に難しくて、そのボール、普段みんなが遊ぶボールとやっぱり大きさと重さ感覚が違くて、やってみると簡単そうに見えてすごい難しいし、難しいからこそすごい楽しいし、めちゃくちゃ盛り上がる。実はあれ、じゃあどう、ね、あれ小柳さん、今の説明でやってみたくなった？あ、でも私もこの前体験なんだって。お前ら体験もやってるんだな。グルだな。なんだって。もうすごい楽しかったんですよ。おろ。なるほど。これね、結構最初、
なんかこう目がなんかこう暗いんですけど、うん、やり始めたらもう目がもうみんな生き生きしちゃって、おやーみたいなね、すごかったんですよ。あれも小柳さんも委員長も楽しかったってことは、もう男女関係なく楽しいってことか。そうですね。そうだね。力関係とか全然関係ない、子供からお年寄りまで、うん、できるスポーツなんです、ね。なるほどね。140キロで投げても時速20キロ投げても一緒なわけだ。それもあと作戦ですよ、作戦。そう、なんか転がしてもいいし、こう空中攻撃っていうのは なんだろうね。空中攻撃こうふわっお前は何を攻撃したのか。ふわっと投げたり転がしたり、ただその目標に置くんじゃなくて相手をこう叩き出す。まあ、カーリングと一緒だよね。相手に強くぶつけて弾き出したりとか。なるほど、ね。もういろんな手があって奥がすごい深かった。ぜひ来てほしい。ボッチャ、ちなみに日本はこの競技強いとかあったりするの？あ、僕の方から。じゃあ、日本は実はリオのパラリンピックで銀メダルを、うん、あ、すごいメダル取った。本当にここでまた東京でメダルが取れたら、本当ピョンチャンのカーリングチームのように、なるほど、ね、ブレイクするんじゃないかなと。なるほど、ね、メジャースポーツの仲間入りかなと。なるほど。じゃあ何を食べるかによるね。自分も昔一回体験行った時に、結構ネットで調べるとここ最近すごい流行り始めてて、いろんなところで最近始まってて、ぜひぜひ一回体験してもらいたいな。いや、本当に体験してもらいたいですからね。盛りだくさんで楽しめる桜祭りだね。じゃあね。そうなんですよ。踊り散らかして投げ散らかして散らかしっぱなしじゃないですか。次の日掃除して。いやー、今年の桜祭りはもう楽しみだね。楽しみ。うん、じゃあ最後一言まとめ、川委員長お願いいたします。はい、ありがとうございます。こちら4月7日8日の市民桜祭りはですね、ボッチャとサンバ、こちら2本立てでですね、うん、東京オリンピック・パラリンピックの、ことを知ってもらいたい、うん、こんなような桜祭りを、開催したいと思います。私たちはですね、東京五輪準備委員会でございます。おお、そういう委員会名なんだ。はい、そうでございます。今まで隠しやがって初めて聞いたわ。大したボケでもねえくせに。おい、なるほどね。はい、それでは皆さん、桜祭り来てねもこれぐらいでお時間でございます。それでは最後、じゃあ、ブラジルに向けて、向けて、あの往年のギャグを、じゃあ、お、ヤギさんか、お、足立委員長、あ、俺行くの、ちょっとじゃあ全力でブラジルの人に届かせてもらって、これ届けば絶対桜祭り成功するんで、桜祭りをブラジルの皆さんへ、ブラジルの皆さんへ、ブラジルの皆さん、聞こえますか。それではまた来月お会いいたしましょう。お会いいたしましょう。さよなら。さよなら。はい、いただきました。よし、大丈夫ですか。笑っちゃって突っ込めよ。結構全力。そう。全力すぎてもうダメだと思って。